夜ご飯できたよ。今日はお兄ちゃんが大好きなやつ。さあ、召し上がれ。どう？おいしい？うんうん、おいしいよね。そりゃ当然だもん。お兄ちゃんの好み全部知ってるの。妹の私しかいないもんね。胃袋もつかまれちゃって、お兄ちゃんは果たして他の女の子と付き合えるのかな。でも大丈夫。お兄ちゃんが付き合う人がいなくたって私がずっといるんだから。お前はいいお嫁さんになるって？またまた。私これまで彼氏いたことないんだよ。ただお兄ちゃんにふさわしい妹になるって。お料理とかお勉強とか将来のこと考えていっぱいお勉強頑張ってるだけなんだから。お兄ちゃんも知ってるでしょ。もうからかわないでよ。ん？何？お兄ちゃんも何かお話があるの？ん？彼女？お兄ちゃんの友達に？違う？お兄ちゃんに？おーそう？で、返事は？え？オッケーしちゃったの？オッケー。聞いてる聞いてる。やっぱり直接聞くとクラクラしちゃうな。なんでもないなんでもない。で、その女の子って同じクラス？やっぱりそうだよね。あの子だよね、よく話しかけてきたやつ。へえ。でもさ、お兄ちゃん、よく聞いて。お兄ちゃん、騙されてるよ。私知ってるもん。友達から聞いたもん。罰ゲームで告るってやつだよ。違う？違わないもん。違わないもん。私は、お兄ちゃん、やっと聞いたんだね。よかった。これ以上そんな話してたら私もう耐えられなかったよ。でももういいもんね。私お兄ちゃんのためにいっぱいいっぱいいろんなこと勉強したんだよ。スマホを覗き見したりとか、睡眠薬のお勉強とか。ほら、ちょうどいい心地の眠気でしょ。私がずっとそうしてあげる。気が抜けて立てないでしょ。いいよ、無理しなくて。そう、これからずっと無理なんかしなくていいの。メス猫なんかに騙されちゃうようなお兄ちゃんはきっと社会に出たって騙されちゃうんだから。騙されないように私がここでずっとお世話してあげるよ。仮病使うの好きでしょ。だから私が睡眠薬でお手伝いしてあげる。ちょっとずつちょっとずつ睡眠薬を飲ませて、気だるくて甘くて心地いい状態にしてあげる。心配しなくていいよ。泥棒猫には言っておいてあげる。学校も必要ないの。ずっと私と一緒に寝てればいいの。ほら、よいしょ。ベッドまで連れてってあげるね。こんなにふにゃふにゃだったら高速具とかもいらないね。
やっぱりお兄ちゃんの言う通り、お勉強頑張っててよかったよ。ねえ、お兄ちゃんはどんな夢を見るのかな。そういえば、夢に関しては私何にも知らないな。どうせならいい夢見たいよね。夢の中でも私と一緒にいる夢見させてあげる。夢ならどんなことをしてもいいよね。いっぱいいろんなことやってみたいんだ。ねえ、お兄ちゃんもそう思うでしょ。嬉しいね。私も嬉しいよ。お兄ちゃんが頑張れって励ましてくれたから、お兄ちゃんのこと手に入れられたんだもん。そうだよね。お兄ちゃんに釣り合う妹になったから、こうしてお兄ちゃんを独り占めできるんだもんね。さあ、ツイッター。ゴルーン。ああ、もうまぶたが重いね。いいよ、とりあえずぐっすり眠って。また明日、美味しいご飯とお薬飲ませてあげるから。おやすみなさい、お兄ちゃん。